はい、ではトイの感想をいただけるということなのでよろしくお願いいたします。お願いします。はい、生体院さつきにはうちにはどうして LINE されましたか。うん、一番最初、最初はとにかく腰が痛くて痛くて痛くて、はい、でうちの妻がたまたまネットで探して、うんうんうん、まあ本当半信半疑で最初来たのが、はい、正直なところなんですけども、うんうんうん、はい、まずは腰痛って腰痛ですね、はいはい、それを解決されるためには何かご自身でされてたりしますか。実際に病院は、通って、はいはいはい、MRI、CT を取、うんうん、ると、もう神経が出てるとか椎間板が全くないとか、うんうん、そういう症状だったので、はい、たまたま薬を飲んでいて、うんうん、痛み止めということで、あとは、これ以上悪くなったら手術しかないねっていうのが、うんうんうん、その時の状況だったんだけども、たまたまうちの娘が看護師で、うんうん、パパこの薬すごいよ、あ、末期患者が飲むような薬だよっていうことを聞かされて、はいはいはい、これは本当にまずいなということで妻がたまたまネットで探してここに来たっていうのが最初です。なるほどですね、はいはい、お薬ってどれぐらいのペースで飲んでたんですか。一応1日3回までいいよって言ったんですけども、もともと薬嫌いな人だったんで、うんうん、それでも一応そういうとこ真面目な人間なんで、必ず毎日一粒一粒っていうのをもうずっと、もう60日ぐらいかな、続けてたと思いますね、はい、そうですよね、はい、お薬飲まれていかがでした。一応ね、安心感はあったんで、うん、痛みがないかっていったらそれ嘘ですけども、うん、本当にもう張って張ってしょうがないなっていう時もかなりあったし、ただ一応薬飲んでれば、これしかないんだなっていう考えしかなかったですね。うん、そうですよね、はい、実際にうちに来院されて、問診であったりとか施術、うん、治療っていうのはいかがでしたか。実際に問診受けて、はい、今回10回、来まして、はい、結果で言うと正直言ってもう来なくていいんじゃないかなっていう、はい、もう状態になってますよね、はい、今回で一応卒業っていう形で、はいはいはい、見ていただいて、はい、セルフケアとかっていう部分もお伝えさせていただいたので、うん、そこの部分しっかりやっていていただけると、うん、痛みの出ない状態はキープできるのかなと考えてますね、うん、はい、はい、他にもお悩みの方、腰痛であったりとか、うん、足の状態、症状って出てくる方、うん、そしてヘルニアが飛び出てるからとかですね、うん、椎間板が狭くなってる方、うん、っていうのも結構多いと思うんですけど、うん、その方にですねメッセージがあればお願いできます、そうですね、はい、本当に今回で一番感じたのが、うん、病院に行って MRI、CT を受けて、あなた椎間板はないですよ、うん、で神経がこの画像見えますよね、はい、で結局これが痛みを原因ですよ、でそれでブロック注射を打って一回緩和されたんだけども治ってもいなかった、うん、でもこちらに来て実際にどこが痛かったのかってなったら、そこの部分ではなくって、僕の場合はお尻からお尻の筋肉、はい、うん、すなわち普段の歩行 が結局累積されていって、うんうんうん、その痛みの部分そこから来てたんだと、はい、だから実際にたまに僕も腰痛くなりますけども、触ってあ痛いなと思うんだけど、その先生が教えてもらったそのテニスボールで の、うんうん、そのお尻のケアをするとさっきの痛みが全くなくなってて、うんうん、で実際腰痛い部分を触っても当然痛くないし、はい、ただあ結局なんだお尻だったんだと、うんうんうん、いうことに気づいて、なのに腰じゃなくって、だから腰が痛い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 って言ってるけど実際腰じゃないっていうケースの方が、うん、僕は多いんじゃないかな、僕の場合はそうでしたから、そうですよね、はい、あそこに気づかされた気づいたっていうのが、うん、僕はここにやっぱり10回来た見たことによってすごい学んでいかったなと思ってます。ああそうですか、はい、ありがとうございます、はい、僕が言いたいことは全ておっしゃっていただきました、はい、いやいや本当にいいと思います、はいはい、ありがとうございました、はい